バイクにまたがる彼の姿はまるで野生の狼さん。髪を逆立てぶっ飛ばしてる、あいつはまるで獣さ。匂いと汚れにまみれ、誰もそばには近づけぬ。腕に彫ったハートの入れ墨にママ大好きと書いて。誰も誰にもいい子がいたよ、名前をマリルと言っていた。みんなが彼女を哀れむのさ、彼が好きなのはバイクだけど。今夜は行かないで。けれどエンジンのうなり声が彼女の言葉を書き消したよ。悪魔のような燃える瞳で火の矢のように突っ込んだ。南フランス行きの機関車が彼の全てを引き裂いた。爆発音と高い火柱、夜の空はお祭り騒ぎ。けれどほんの1時間あまりで全てが片付けられてしまう。彼が残していったものは背中にワシのエロジャンパーさ。彼が当たりに撒き散らしてた恐怖の音はもう消えた。